私は韓国で働いている普通のサラリーマンだ。毎朝通勤のために電車を利用する。駅というのは面白いもので、様々な人がいるものだ。私はいろいろな人を観察するのがちょっとした趣味になっていた。今日はあの人を観察しよう。駅構内で何やらブツブツ言っている一人のホームレスの男だ。私は男の近くの壁に寄りかかり、内容を盗み聞きした。目の前をおばさんが通る。すると男は、豚、とつぶやいた。なんだ、ただの悪口か。動物に例えているだけか。次に普通のビジネスマンが通る。すると男は、人、とつぶやいた。ああ、まさにどこにでもいそうな人って感じがする。今度はガリガリの男が通る。すると男は、牛、とつぶやいた。牛？どちらかというと、痩せた鳥じゃないのか？次に、典型的な肥満の男が通る。すると男は、野菜、とつぶやいた。いやいや、豚の間違いだろ。私は家に帰り考えた。もしかすると、次に生まれ変わる生き物や前世を言い当てているのか。その後も駅で何度もホームレスを観察しているうちに、疑問も確信に変わった。ある日、思い切ってホームレスに疑問をぶつけ、能力を身につける方法を教えてくれ、とお願いした。ホームレスはよどんだ目で私を見つめた後、私の頭に手をかざした。次の日からホームレスはいなくなった。仙人だったのだろうか。はたまた神か。とりあえずただのホームレスではないことは分かった。私は能力を身につけた。それは期待するものとは違っていた。ただ単にその人が直前に食べたものだった。私はあまりのくだらなさに笑ってしまった。しかし、あることを思い出したら、背筋が凍った。俺は妻の他に関係を持っている女性がいる。不倫だ。厄介なことに、妻に感づかれた。とても面倒なことに、家に帰るといつも、どこ行ってたの？誰と一緒だったの？など、うるさく聞かれる。逆に、不倫相手の彼女は、毎日メールで励ましてくれる。俺にとっては心の拠り所。言うなれば、オアシスのような存在だ。しかし、今日はメールが返ってこない。俺は振られたのかと落ち込んで家に帰ると、いつもは迎えに来ない犬のペロが玄関まで来る。ペロを撫でた後、リビングに入ると、ペロはさっとソファに飛び乗り、骨を頬張り始めた。餌をもらって上機嫌だったんだな。おかえりー。嫁も機嫌がいいようだ。今日は全然口うるさくない。ちょうど振られたっぽいし、もう不倫はやめようと思い、彼女に最後に、さよなら、とメールした。どこかで彼女の好きだったメールの着信音が聞こえたような気がした。
いかがだったでしょうか。お話に隠された本当の意味はわかりましたか。答えがわかったという方は、ぜひコメント欄に回答してみてくださいね。当ラジオのご主人様は、いつでもあなた方の挑戦をお待ちしておりますよ。それではまた、次回のいみこわラジオでお会いいたしましょう。